いつも小林消防設備の動画をご視聴していただきありがとうございます。福岡県豊前市の小林消防設備の小林です。先ほどのですね、発信機、動画のですね、続きになります。こちらですね、先ほどの発信機を分解してるんですが、発信機のですね、内部構造は、こういったですね、形になります。それではですね、発信機、操作及びですね、復旧についてですね、こちらの分解した発信機で確認していきます。操作方法はこちらを強く押す。復旧はこちらを押し上げる。こういったですね、形になります。これはですね、発信機の操作復旧のですね、流れになります。